中どこだって笑いあり涙ありみんなそれぞれ助け合う小さな世界世界は狭い世界は同じ世界は丸いからどうして？何か用があるの？ハッピーハロウィン。あら、私、キラッキー。俺、バツ丸。よろしくな。今日は私たちと一緒にユーロランドを探検しましょう。あ、しょうがねえ、行くか。ここがユーロランドね。動かしてみて。You